はい、はい、あ、ここか。おはようございます。あ、おはようございます。おはようございます。おはようございます。あ、イケアですね。袋はイケア。あ、本当だ。あ、屋根が入ってきました。おはようございます。あ、上ついてるんじゃん。どうですか、調子は。いつも通りです。よし。OK、グーグル。案内回収して。目的地を教えてください。すげえいい車だ。目的地、すげえいい車だ。褒められてる。え、ケムさん、これドライブインどうやってするんですか。この下にこれ見て、これ下にクリスタルです。下に、うん、あ、できた。で踏めばマニュアルまで来ます。出発進行。これやっぱその高速のすごい滑らかなんですよね。加速が、加速と、はい、加速が、うん、あれ理由になったら走れてる。あ、来ました。東京にやべ、変えてないですよ。何にも見えません。駐車場がめちゃくちゃ低くない。理解できなかったらしいですよ。え、じゃあこれ、ブレーキ踏みながら、ブレーキ踏みました。はい、踏みました。下、下にやったら D です、これ。あ、でもまだエンジンかけないですよね。まあ、なのでこうか。はいはい。で、それで、で、でこれ下に D で、もう動く。本当ですか。はい。え、今 D ってどこで分かります？なんか、いや、そこ D って書いてありますよ、ほら。ああ、これか、これか、分かった分かった。はいはいはい。出発進行。はい、あれ、サイドブレーキは？いや、ないっす。え、ないの？はい、早く。うわー、なんかドキドキする。高橋さんのお友達が走っていきますね。ちょっとやんちゃな友達が。ああ、エンジンがね、これハーマンカード。わあ、できてた。うん、並んでる人に割り込むなって注意されました。違う違うのにね。そう、携帯の方のなんかパソコンメールにはなんか書いてなかったのか。予約できてないんじゃないですか。いや、ちょっと勘弁してくださいよ。怖い怖い。こんなもんすか。これが例の浅間山か。高速降ります。ラーメン買ってる。ラーメン僕が入れたんですよ。綺麗なんでしょうね。なんてことでしょう。北海道みたいですね。北海道みたいですね。確かに。わあ、なんか向こうにはお山が見えて。前見てくださいよ。なんか荷台に人が乗ってる。やんちゃしてますか。やんちゃしてますね。あん
当だ、なんかやんちゃしとるわ。あー手振ってる。そうですね、 H21 でいいね。で速攻があるんで気をつけてください。はいはい。これトイレかな。あ、これホテルだ。これ無印ホテルだ。え、すごっ、無印のホテルですか。なんかおしゃれですね。おお。すごいなあここ。いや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 、まさかこんなね、予想想像以上。鍵どこにあるんでしたっけ。鍵ここです。キャンパイ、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 あいいでしょう。いいでしょう。あ、ちょっとはあるんですけど、見ました。はい、波キャンプかそんな感じ。いや、あそこ、そこもすごい良かったですね。何を作ってるんですか。ちゃんちゃん焼きを作っております。お手だけど、すごっ。素手だけど。私最近4時に目覚めちゃうんですよ。目覚めちゃう。4時に目が覚めるの。2時に目覚めて、また4時半に目覚めちゃうんです。え、もうなんか老人じゃないですか。あなたもそのうちです。よし、よし、1回飛びますね、お正月も。うまっ。はい、うまいね。あ、めっちゃうまい。うわ、ホットコーヒー、ミルクコーヒーをどうぞ。あ、もうこのまま。はい。あ、まだ大丈夫。あ、なんかね、やっぱアウトドアはなんかバーボンな気がしてきました、ね、うん、僕は。あ、重しを乗せておこうね。いきますよ。うわあ、うわあ。お味の方は。あ、うまっ。
うん、どうですか今日のキャンプは。超楽です、とにかく久しぶりにキャンプを楽しみになりましたよかったですね。行く？うん、おうまい、ください鍋ごはん、ちょっと固めなんだけど簡単に焼くとは合うかも。サカさんのまな板に今やってくれてます。うん、簡単に焼くちょっと固めなんだけど、はい、いけますよ。どうぞ。うわー、うわー、これ見えます？おお、すごい、見えます。うわうわ、味使ったら味噌足しましょう。うわうわうわ、もうびちゃびちゃにしちゃう。ちょっと大きめのバターを上に。うわー、いいっす、ね、あ、いいっすね。暗くてよく見えねえめちゃめちゃ美味しそうですよ。でもうまそう、いけてるはず。うん、うん、まっ、ちゃんぽん焼きってキャンプ向きの料理だ。うまっ。暗いな、暗いな明かりがね。まあでも本当、うわ明るい、うまい、うまい、うまいですよね。マジャちゃん今だったら映えますよ。あ、明かりが本当だ、はい、ちょっと暗い。この肉やばくね。もう寿命なんじゃないですかこのライト。あ、だから定期的に変えんですよ。なんか1回、あ、そういうこと。 2,3 回ぐらいに1回に変えなきゃいけないんだけど、しばらくキャンプ行ってないから今日出してみたらこういう感じだったからアマゾンに頼んでても今日間に合わないし、まあとにかく持っていこうという。ああ落ちる落ちる、あ、すごい。なんか寒いですね。あ、怖い怖い。これだいぶ寒いですよね。すごいな。あ、ロースティングするんですね。ご飯をよそって、氷だ、氷来てます。奥までをそれをなんかこう熱を通すんですよ。で、あれだ、あのあれ、もうこれ使っちゃっていいすか。いいっすよ。いいっすか。はい、いただきます。たまんないっすうまっ、うめうわ、もうできてる。うわ、真っ暗で何にも見えないよ。おくみさん、うまいですか。これあの、なんかないの？汁とか味噌汁とか豆乳とかなんかない。ちょっとなんかこう、なんかパサつく、うん、汁があればもっとさらにうまくなるから。あ、そうですね。うん、キムさん、ケツマジ燃えそうですよ大丈夫だ着替え持ってきたから大丈夫あの、ライブコーナーから解放されて、解放されてる暑くないですか、なんか手に火がついてる気がするんですけど。でもね、今めちゃくちゃ多分寒いですよ。うん、そこでおならしたら多分火がブワーってメタンブワーって出ます。どうでしたかお風呂は。お風呂は、お風呂は気持ちは良かったけど、あの一瞬僕あの意識が飛びましたいや、よかった、気持ち良すぎて、ええ、気持ち良すぎて。もうすごいですねこの。あ、本当すげえな。満月ですか、うん、本当に。また満月ですね。前も満月じゃなかったでしたっけ。前もね、うん、あの満月で、でしかも星空、あ、その時はなんか
夜中の2時3時ぐらいでしたっけ、なんか、はい、中起きたのが。ですよね。うん、そうそうそう。ありっぽいっすね、なんか倒してるわ。だから、うんうん、あ、そうかそうか、閉じてるんだ。めちゃくちゃ綺麗なんだよな。あ、ただいま戻りました。どうだったんですか、オーロ。めちゃくちゃ気持ちよかったんですけど、うん、高谷さんが負傷しました。そうそう、高谷さんが負傷しました。あの僕ね、あのサウナ、サウナから出た後に僕たちは水風呂に入ってくださいって言ってたのに、で僕はあのサウナ苦手だから、あの先に出たんですよ、うん、で先に着替え場に行こうと思ったら、あのサウナを出たすぐそばで、後頭部に向かって滑ったんですよ。で、怪我はしたの？まだ大丈夫みたい。まあ今のところ平気っぽい雰囲気です、うん、今は大丈夫だけど。そんな怖いこと言わないでくださいよ。で、で、この辺を、うんうん、実はね、あのサウナと普通の風呂の境目に段差がちょっとあるんですよね、うん、その境目でちょっと僕、この辺やばいよ、ハリボ溶けるよ。あ、本当だ、うん、あの、しこたま打ったんですよ、あの後頭部を。あ、聞いてね。あ、聞いてる。大丈夫、うん、はいはい、オッケー。キムさんボルボみたいっすね。え、めちゃくちゃガソリン食うじゃないですか。いや、燃費ね、燃費悪いっていうか、ね、俺もっと悪い人間ここにいるんじゃん。そうですか。クーラーボックスの中にメロンソーダ、キムさん、いや多分誰も見てないと思うんですけど、あの結構しこたま打ったんですよ。ああ、うん、サウナの横で。あ、そうですそうです、はい、ん、あ、まあ、いや、いや何。お、ありがとうございます。こんな色。あ、確かになんか薄い緑で、うんうん、なんかこう控えめというか、なんかまあこれならいいかなっていう、はい、メロン。じゃあ乾杯。風呂上がりだから。はい。どうですか味は。メロンソーダって感じ。へえ。気持ちいいですか。おい、一番気持ちいいです、ね。そうですか。湯たんぽも。湯たんぽ。あったかーい。うん。上に乗ってるんですか。たぶんここにあります。いやでも正直のぞり子より快適ですよ。全然快適ですね。途中今日もうのぞり子の時ってめっちゃ寒かったですね。あんだけ過酷だからなんか妙にハイテンションになっちゃってたんじゃないか。むしろね、追い詰められてそうっすね。だからおじさんの命の危機を感じてそれでね、前になり月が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 見るぞ、月が見るぞ、月が見るぞ。で今日は馬の餌行こう、ラーメン白状。ほらやべえ。じゃあちょっとこれにスープ入れるんすか。いやいや、立派なラーメンですよ。これにスープ入れたら、うわ、うまそう。ラーメン鍋やっぱ買ってきてよかったな、これやばいっすよ。あー、言ってください。スーツマンバター、はい、うわー、まあまあ、だから本当にやべ、うん、お味は薄い、うん、ちょうどいい、ちょうどいい、ちょうどいい、ああちょうどいい、水ちょうどいい、じゃあ2番手。うまい。でもスープ欲しいですよね。うん。お、ああ、うん、うまい。いい、これ何ですか。残飯。声は悪い。めちゃくちゃうまそうな残飯ですね。手づかみで。手づかみで。なんか酸っぱいな。真心。なんか酸っぱい。なんか酸っぱくてしょっぱい。な
生々しい。何も入れてないのに出汁が出てる。やめてください本当に。ちょっとうおーすごいな、ラーメンとご飯が一体化している。美味しそうだな。この4人は、まあ、なんかね、物がなくても生きていけそうな気がします。なんかね、いくら残酷なね環境になってても生き残すいるぐらいのね、何でも混ぜて食べる。いやー、高谷さんなんかめちゃくちゃ石頭ですし。ね、明日ちゃんと目覚めたら、あのそういう風に石頭って言ってください。本当に。わかりました。目覚めなかったらどうしたらいいですか？目覚めたら、熊野さんの仕事だ。熊野さんで。承知しました。何なの？明日？はい、そうです。いや、マジか。明日？本当に明日？そうですよ。明日40歳ですよ。今日はもう、寝ちゃいけないね。いやいや。よっぴてこうなんかお祝いしても、なんか、うん。この残飯でですか？素晴らしい。ジャンパンじゃねえよ。あなたの誕生日のために作った特別スペシャルの料理なんだよ、これは。スペシャルトリートね。うん。でもあれじゃないですか、昔の闇市のごちそうかもしれない。もう作ってくれたの坂さんですけどね。いや、今回のキャンプは。あ、これ、キムさんの企画ですか？うん。今回のキャンプは、タチナさんのお誕生日の特別のスペシャルイベントで、みんな企画した。しかも、俺、これ、前回集まった時に、西九、あ、誕生日ですって言ったのに、もうまた忘れてるじゃないですか。忘れてないよ、覚えてたよ。いやいや。忘れたふりしてるだけで。ねえ、うちはね、毎回はね、綺麗なケーキを用意してくれんですよ。うちの夢は。ねえ。お互いにお花とかプレゼントを用意してお祝いしてます、うちは。幸せな家庭です。それで、その虫入れたら、本当の SDGs ガチ食になりますね。昆虫食も導入されて、河野太郎大喜びみたいな。コオロギ太郎がお喜びですよ。増税メガネとコオロギ太郎が大喜び。大丈夫っすか？うまそうだなぁ、これ。めちゃめちゃうまそう。これがお誕生日プレゼントか。どれ？おやすみなさい。おやすみなさい。よしよしよし。おはようございます。おはよう。おはようございます。夜はどうでしたか？寒かった。風がすごかったです。めちゃくちゃ寒くなかったですか？めちゃくちゃ寒かった。のぞりこより寒くなかったですか？ぎっさらしです。くべよ。おお。あちゃちゃちゃ。わあ。ちょっと焦げてるな。焦げてるけど後ろはこうだから。うほー。あ、ほくほく。一人一かけだ。いや、十分なボリュームじゃないですかこれ。うん。よし。はい。あちゃあちゃ。うん。おいしい。配給。どうですか、ミルクコーヒーは。しみる。超しみる。はい。達也さん。はい。カイロの暖かさも出てきたから。はい。なんとか動けるようになってきた。やけどもせず。この中は結構暖かい。ストーブもつけてるし。これは何汁ですか？野菜汁。うまそう。よし。はい。この辺
ンにあるスプーンで混ぜた。で、うめえ。ワンを持ちました。あ、すごい、これいいと思います。よいしょ、汁を入れたいですね。うん、うん、どうですか。うん、うまい。おお、よかった。どうです、おいしい。もう片付いちゃいましたね。はい。エンディングだ。Ha ha ha.